マリがソロをするとこんな感じ。重た。外見ぞ発売中。はい、皆さんこんにちは。ギリギリイクメンことギルメヨピーです。今日はですね、なんとアウトドアショップアンバイさんのイベントに呼ばれてやってきました。ということで寒いですね、今日ね。一気に冷え込んだ感じなんですけれども、まあイベントを主催する側じゃなくて呼ばれる側っていうのもね、結構久しぶりな感じなので、アンバイストアもね紹介しながら楽しんでいきたいなと思います。当たり目なめてん。しかも大袋。大袋はい、設営完了しました。本日 Wii を躍動む550、久しぶりのこちらの幕でやっていきたいなと思います。中のレイアウトもねある程度出来上がりまして、お盆はのんきに遊んでおりますね。広いなこのテントな、久しぶりやしな。完全にお座敷スタイルでございますね。虫も減ってきたので躍動部でもお座敷スタイルの季節がやってまいりました。そしてこちらイベント会場のど真ん中にはですね、ミニマルワークスのテントがドドーンと立っておりますね。アンバイさんはですね、ミニマルワークスの正規代理店ということで、このテント結構なお値段らしいですね。でもかっこいいねやっぱりね。まあ大きさで言うならね、うちのテントも負けてないところではございますが、今日は快適お座敷キャンプです。今日は快適お座敷キャンプです。アンバイジェネラルグッズストアのコンセプトは、カバンも人も見た目が大事である。マルかバツか。カバンも人も、正解はバツです。おお。もうお子様が残りましたね。最初はグーじゃんけんほい。おお。やった。やるな。おめでとう。なんだこれ、一番欲しいな思ったぐらいのやつ。もらった。じゃあマリー。あ、マリーが。かっこいい。うわ。焚き火あるから暴れない。マッシュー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 。やきちゃんこや。ああ、いい感じの。イエーイ、ありがとう。え、パパが焼くの？うん。ペンタンコする？うん。これヤギウの時やろうか。うん。来年。焚き火会ですよ。サングラスどこ行った？せーの。最高。ビア缶チキンも出来上がりそうで、ピザも作れるみたいで、我が家も珍しく焚き火。ピザできました。おお、すごい。野菜はカナダの指示でズッキーニのみ。え、サラミは？サラミ入れたよ、下に。トマトソースにサラミにコーンにズッキーニにチーズ、うん、ズッキーニね、焼いてもらおう。それでは最後の締めとしてね、アンバイジェネラルグッズストアですね、三田店でございます。こちらね、見させていただこうかなと思います。もう入り口がおしゃれですね。お邪魔しまーす。あ、テントラインナップ。テントラインナップ。さっき見たやつこれかな。アンバイさんはですね、ミニマルワークスの正規代理店でございますね。ミニマルワークスもね、多分展示されてると思うんですけど、後で見に行ってみましょうか。ミニマルワークスのテントを直に体感することができる。これはいいですね。あるか。あるか。足短いな、これ。あ、調節的にね、あ、伸びんのね、うん、あ、これ上の焚き火台使ってはったやん、大きいやつ。これコンパクトやけど、これ使ってはったね。使ってたな。縦に入れるタイプね。お、マルチグリドルみたいなテーブル。テーブルちゃうやろ、多分そのまま料理できるんちゃうん。え、ちゃう。そういうこと。そんなわけない。え、分かれへん。焚き火用のごとくみたいな感じになってるってこと。もうそこでもう下で焚き火なり火なり炊いて、やっぱ飲んならいっぱいこぼれるやね、これは。これよ、さっきの大きいバージョン。うん、実際見れたね。うん。ドルルルルル。
じゃじゃん、64,000円。これでも結構有名なあれらしいよね。あ、このプレートの感じも、プレートの感じとかなりいいもの使ってて、やっぱいろいろこれができるまでのストーリーとかもあるみたい。いや、かっこいいけどな。ソロで使ってるんじゃん、気がついたら。いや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 、これでいけるならもう全然親指ご縁切りしてしまう。やっぱファミキャンでって考えて、じゃあ坊ちゃんにピーとか傷つけられるとか、あもうあかん、考えたらこんな上でトミカの遊びなんかさせてられへん。そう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 、気づいたもんなの。おもちゃでガッチャンガッチャンやるし、あもうあかんあかん。テントタープ、ミニマルワークス、あ村子のタープとかもあるね。スノーピークもあるし、この MSR もある。じゃあさらに奥行ってみましょう。こっちはアパレル系が多いのかな。ちょっとアパレルの雰囲気ありますけど、おお、武骨なギアもあるじゃない。ペトロマックスやらベアボーンズやらスノーピックやりなんやらなんやらでいろいろね。ソロの人がもう飛びつけそうなギア盛りだくさんやな。まあやっぱこういうパーナーとかもやっぱコンパクトで、こんな感じで。あ、おや、世界のあった。あ、上が吊るせるようになってるやん。なるほどね。これこれこれ可愛いな思ってて、ね、このツーバーナー初めて見る。可愛い。どうやって聞けんの。ちょコンパクト、ドッグ、どうやってカチッとかないからカバンいろいろ、プレートがいい感じやな。なんかシンプルでいろんな用途で使えそうな、サイズ感いろいろ。あ、俺が欲しそうなサイズあるやん。うわ、防水ジッパーや。あら、使いやすいやな。ポケットもいっぱいあるし、ウエストポーチでもいけるような形してるね。あれはこれかな。あ、リュック、リュックなんか背負うっけ。背負うときは背負うよ。やっぱリュックって両手開くからいいやん。組み合ってる。あ、いいサイズ感。サイズもちょうど。次買うときなんか応援しようかな。もう最近カバン買ったばっかりやから、カバン買ったばっかりなんですよ。よきよきよき。そしてお外にまー、屋外の方にはミニマルワークスのテントが展示されておりますね。ミニマルワークスが実物見れるっていうことなんで、いいんじゃないかなと思います。そしてショップからね、見る景観これですよ。市街地のアウトドアショップとは思えない、結構いい景観望めますね。ブラブラ散歩しながらね、軽食でも食べながらここで風を感じるのも良きでございますね。なんか見た目がコットンやなって思って、こっち系ってさ、ポリエステルって思ってたから勝手に。うん、コットン、コットンじゃないのこれ。さて TC。 あ、ほんまやな、見てください。 TC やな。そしてこちらのね、三田店の方には横にね、フードが売ってるところがあるんですよ。フードメニューあります。こんな感じ。ハンバーグランチ、あ、メスティンセットやって、プレートみたいになってるのかな。来た、あれよ、塩梅ソース。塩梅ソースよ、これがめちゃくちゃうまいんですよ。もうバーベキューとかするときはね、この塩梅ソース一択でございます。はい、ということでね、今回無事にですね、イベントのお呼ばれも終わりまして、店内もね、しっかり撮影させていただきました。ファンミーティングっていうことで、定期的にね、行われるっていう予定なので、皆さんね、本当にぜひぜひチェックしてみてください。まあ、こうやって、そういうソロの方とか、ちょっと変わったテントお使いの方とか、そういった方とね、交流とか深めると、結構楽しいです。まあ、人気が出てきたらね、本当に当選枠はね、結構厳しくなるかもしれないですけど。で、塩梅さんの情報ですね、しっかりと概要欄の方貼っておきますので、よかったら皆さんご覧になってみてはいかがでしょうか。それでは塩梅ジェネラルグッズストア三田店からお送りしました。バイバイ。ヤマトお盆、ダムとお盆、ダムとお盆。